ん、まるまるゆいまるです。ぶひっ、こぼしです。チャンネル登録者数3000人突破しました。イエーイイエーイ、やっとです。本当にありがとうございます。ゆいまるチャンネル3000人突破がゆいは本当に嬉しくて、だって最初始めた時はね、ゼロからスタートしたわけでしょ。600人700人って増えていって、もうなんかその時は見えてすらなかったの、3000人っていう数字が。さあ YouTube ってさ、見てくれる人がいないと何も上にいかないじゃん。本当にありがとうございます。いつもいつも毎回コメントしてくれる人とか、大体あのね、全員名前とかアイコンとかは覚えるようにしてて、だからいつもね、あ、この方からまたコメント来たって感じでね、本当に嬉しいし、あの全部読んでます。あのやっぱり応援のコメントとは反対に、逆にそのなんて言うんだろう、アンチとかいろいろ批判のコメントももちろんたくさんあって、例えばなんかうざいとか、こいつ性格悪そうとかっていう、結構ねクリーチャーがなんか言ってて草みたいな、クリーチャー検索したんですよ私。コメントで普通に泣いたこともあるし、すごい悩んだこともあります。全然クリーチャーだよ、だってと、え、クリーチャー結構傷つくよね。そのちょっと冷たいけど、あのいつもやるファッションのやつとか、ちょっと最近のじゃないから参考にならないとか、もうそういうのですごい、あ、そっか、最近のやつじゃないと参考にならないのかと思って最近のやつを探すようにしたりとか、批判のコメントの中にも家にとってすごい成長につながるアドバイスとかがあったりとか、例えば効果音うるさすぎとか、効果音しつこすぎとか、なんかそういうのがこう次の動画に改善できるから、一つ一つ読んで受け入れて、なんか改善できたらいいなって思うので、応援のコメントも嬉しいし、アドバイスのコメントも本当にいつも助かってます。この間のあのテレビのピン様キリ様っていう番組で、ピン様の金子彩さんからもらったアドバイス、本当に私的にグサッときて、あ、本当に的確だというか、外の撮影とかはいつも友達こと撮ってくれるとか、お母さんが撮ってくれるとかなんですよ。だから本当にお母さんに向けて喋っちゃってたなって本当に思ったの。これからはちょっとそこも気をつけて動画を撮っていきたいなって思いました。番組で聞けたお話は本当にためになったなって思いました。だからね、これからちょっと気をつけていこうと思うの。改めていつも本当に動画を見てくださってありがとうございます。4000人厳しいな。まずは3100人目指して頑張るので、これからも応援よろしくお願いします。バイバーイ、まったにょー。3100人3100人。